はい、皆さんこんにちは。今日はね、首都高速ゼロをやります。マシンは PSX2 です。はい、それはゲーム機の話なんですが、このね、走り慣れた首都高速、環状線、中央環状線、横羽線ですね、横浜方面、走っていきたいと思います。では首都高速バトルだね。首都高速バトル01。ではね、ピックレースでいきましょう。マシンはもうちょっといいのかな。あ、選べない、残念。ヘリカ行きましょう。あ、中央環状線だけ。神田から下り車線、内回り行きます。エリカよりインテグラの方がね、パワーですね。もう半分に対応しないとね。まあゲームだからね。それってまたあれだ、神田からだ。ブロックしないで、ブロック、あ、一発ない。あ、抜かれた。抜かれちゃうとね、アクアルが早いですか。どういうこと。後ろ見てるとね、つけるんだな。ライン取る。で、ありまして、あー、抜かれた。さあ、それ、あー、抜かれた。ダメですね。リプレイ。これ見てもしょうがない。やっぱね、車がダメなんだな。リターン。フリーラン、フリーランにしよう。
箇所行けない。おお、フリーランだとね、結構いい。全コース出ますね。横羽線と環状線に止まりました。ちょうどこの辺り芝浦、歩行者は取れません。で、排気量も 125cc 以上じゃないと、その一般道も走れないので、はい、また行きました。
たら船の感じですね。13号室今ねお台場って言うんだけど13号室この最低点というと大井町ですね。大田区の大井町トンネルは少し初めて撮ったので小学生
魔法とか、あ、そう、あれが、航空便にも使われてる。で、四角フレームテープ、さっきの4人で、霊感があります。こうさらにまっすぐ入れていて、いくらで通ったことがあるんですけど、新横浜の方に、ね、行けるんですね。町田新横浜の方に。この当時は、ゲームは発売しない当時はその、横浜環状線でなかったので、はい、これを横浜に行くことで、新横浜に向かいます。このぐらいでいいですかね。こんなもんでね、首都高速バトルのゲームでした。では以上です。